人類が増えすぎた人口を宇宙に移民させるようになってすでに半世紀。地球の周りには巨大なスペースコロニーが数百機浮かび、その人類の第二の故郷で人々は子を産み育て、そして死んでいった。宇宙世紀00079、地球から最も遠い宇宙都市サイド3はジオン公国を名乗り、自治独立を求め地球連邦政府に対し宣戦を布告。開戦から1ヶ月余りの戦いでジオン公国と連邦軍は総人口の半分を死に至らしめた。戦争は膠着状態に入り8ヶ月余りが過ぎた。私が配属されたのは女性だけで編成された実験的な部隊、地球方面軍第二地上機動師団第11モビルスーツ大隊司令部付き特務小隊、通称ノイジーフェアリー。いろいろあったけど、それぞれに悩み成長し新たな力を得て、ノイジーフェアリーは敵味方ともに一目置くような部隊になった。こんな戦争の中で私には初めての仲間ができました。
緊急招集ってどうしたんですか？落ち着いて聞いてね、みんな。このティルナノーグが連邦に捕捉された。いやいや、少佐、冗談きついっすよ。マジっすか？連邦め、どうやってここを突き止めたんだ？それは私のせいかもしれない。皆に聞いてほしいことがある。私はキシリア少将が発足したこの部隊を監視するため、ギレン総帥直轄の諜報機関によって送り込まれた。要するにザビ家同士の腹の探り合いのためのスパイだ。なんだってまたそんなことを？選択の余地はなかった。仕官して間もない頃、親族が反ザビ派の容疑者として逮捕された。一族老頭が吊るし上げられずに済む方法をあいつらは私に提示してきたんだ。それで諜報機関に協力させられていたと。具体的に何をさせられていたんですか？この部隊の活動記録を渡していた。10代の若年者を中心に構成された特殊部隊など、批判を浴びるのは明白だ。だがいずれジオンに選択肢はなくなる。総帥の取り巻き連中はスケープゴートを欲しがった。開戦を前に国家総動員令まで出して、ニュータイプだなんだと国を挙げて生やし立てながらも、女子供は守るものとしてその才能も認めない。キシリア様だけが国のことを思い、女子供でも才能あるものを正当に評価して後押しした。ギレン総帥はキシリア様が独断で送り出した若者たちの犠牲を美談として称え、国民感情を本土防衛まで駆り立てようとしている。その通りです。今朝会っていたのは？定期的に接触していた連絡員です。そこからティルナノーグの位置が連邦に割れた、あなたは思ったわけね？はい。許してもらおうとは思いません。懲罰は覚悟の上です。みんなはどう思う？それはしょうがないんじゃないですかね。は？お前何を言ってるんだ？まあ仕方ないですよね。私だって同じ立場なら。それにここが発見されたのは別の原因かもしれないです。返り討ちにしてやればいいんだよな。相談してくれりゃんってのは無理な話か？お前たち何を言ってるんだ？何を？みんなで切り抜ける方法を考えましょう。敵はそれなりの部隊を割いてきている。油断ならない相手よ。少佐、私はどうすれば？うちは人手が少ないのよ。あなたの力が必要なの、わかるでしょ？残念だけど、そろそろお引っ越しの時期だったしね。バルバラ注意、名誉挽回のチャンスですよ。生意気な。少佐、了解であります。敵部隊迎撃およびティルナノーグ撤収作戦の検討に入ります。今後ティルナノーグに敵が攻めてきた場合に備え守備を固めることにしたわ。
見てくれ。モビルスーツ戦に長けた部隊をかき集めたようね。魔女狩り部隊だけでも厄介なのに、この黒い犬のエンブレム、キャリフォルニアベースでも噂になってる要注意部隊だわ。先日やった対モビルスーツ地雷のテストを思い出せ。付近に敷設された地雷を利用してできる限り敵戦力を足止めするんだ。その間にイルメラは非戦闘員をまとめて脱出路から退避。少佐と私はモビルスーツチームの合流を待つ。そしてこの館を爆破し、それに紛れて脱出する。爆破しちゃうんですね。そうだ、今打てる手はこれしかない。妖精は眠りにつく。秘密裏に用意された爆破装置を使い、基地ごと部隊を消し去れという諜報機関からの命令が届いた。それを全員で生き残るために使う。私たちを消し去るはずのもので、私たちは生き残れるチャンスを得た。危険な賭けなのは変わらないけど、この爆破装置のおかげで脱出作戦の成功率は上がった。さあ、あがくわよ。今までだっていつも綱渡りだったじゃない。頼んだわよ、みんな。このお家ともさよならなんだ。締めっぽいこと言うなよ。家なんてどこ行ったって一緒だろ。ここにいるみんなでいる限り。うわ、どうしたんですか、ヘレナさん。ちょっといいこと言ってる。え、しかも泣いてません。いや、ほんとヘレナ、やっぱ寂しいよね。ひっつくな、おい。ではこれから作戦の詳細を説明する。今回の作戦を説明するわね。今回の目標はティルナノーグに接近してくる連邦軍の戦力を削ぎつつ、撤収準備が整うまで時間を稼ぐことよ。モビルスーツチームは前に出すぎず、地形を生かし受けて立つこと。敵の予想進行ルートには地雷を含むトラップが敷設してある。数的不利を感じる前にトラップを有効利用すること。正念場よ。必ずみんなで脱出する。いいわね。はい。作戦に関しては以上だ。モビルスーツチームは出撃準備にかかれ。はい。私はやはり自分が許せません。キャリフォルニアベースに着いたら私を部隊から外してください。まあ生き残れたら考えましょう。けどその前に一つだけ。ここが捕捉されたのはあなたのせいじゃない。なぜそう言い切れるのです。ここはもうとっくに絞り込まれていたのよ。というより餌はとっくに撒かれていた。地上はもう長くはないから。まさか上層部が意図的に情報を流したと。だからこそのあなたへの最終指令だったんでしょう。肘も泣かずば打たれまい。ちょっと頑張りすぎたのかしらね。隊長、
我らは続かないのですか。まあまあ焦るな焦るな。相手の魔女さんは強えらしいからな。まずは他の隊に頑張ってもらおうよ。んで俺らは最後に美味しいとこだけパクッといただく。なるほど、了解です。あ、黒犬の部隊の一部が射程外で止まりました。前に出た奴らから着実に行こう。ミア、まずは一発決めちゃって。了解です。 APFSDS 続いてタイプ3。やる。それじゃみんな行くよ。みんな、一歩も近づけちゃダメだよ。ああ、返り討ちにしてやろうぜ。ティルナノーグのスキーはまたがせませんよ。やった！この調子で続けていくよ。
強気、見て驚くな。戦果ね、ノイジーフェアリーの指揮官として誇りに思うわ。今の自分を超えていかなきゃな。餌はこれくらいで十分だろう。さすがの魔女もお疲れのご様子だ。ピッチアントダイ、そのまま後ろで見てな。お前らに代わって俺らがきちんと魔女狩りをしてやるから、ね、餌だと。隊長、あれは何なんですか。あいつらがやってるのは軍事行動なんですか。あんなやり方、あんなのは軍人の戦い方じゃない。そうだな、安心したよ、エイデン少尉。は、それはどういう意味ですか。やつらの姿を見てそう思えるなら、お前はまだ引き返せる。人として大事なものまで失っちゃいない。私は彼らのように見えてましたか。ああ、そうだ。よく見ておけ、あいつらのこと。お前のあり得たかもしれない未来の姿、軍人の皮をかぶった化け物、戦争という大義を得たただの殺人狂の姿。例の黒い犬の部隊が来ます。二人とも気をつけて、今までの敵とは違うよ。もうすぐキリーさんたちの準備も整うはず。ああ、気合の入れ直しだ。
ほらガンガン攻めろ。囲んで魔女を止めろ。データ了解。包囲陣形を取ります。できない作戦よ。わかりました。キターニアと私に任せてください。アルマ、先に行くぞ。待ってるからな。必ず戻ってくださいね。大丈夫、任せて。なんてったってノイジーフェアリーのリーダーだもん。油断して足元救われるんじゃないぞ。早く戻ってこいよリーダー。ニッシシ、それじゃ後でね。
き見せてあげる。調査するという指示だったの。何邪魔してくれてんだ。お前らこそ待機命令に違反してんの分かってんのか。お前それでも連邦の士官か。エイデン少尉下がれ。確かに作戦の指揮権は彼らにある。レナート注意、出過ぎた真似をしてすまない。分かりゃいいさ、階級じゃあんたが上だ。今のは意見具身として水に流してやる。でもいいか、次に邪魔したら犯行罪で殺すからな。実施じゃない、下がれ。地下で爆発が起きている。私たちのお家、バイバイ。任務成功よ。指揮官として私も鼻が高いわ。私強くなった気がするよ。少佐、これを彼女たちに渡してください。これ持ってきてくれたのね。ディルナノーグにいたかったです。想像以上にあの家が私は好きだったみたいです。そうね、私も同じよ。ねえバルバラ、あなたの決断が私たちを救ったのよ。そうは思いません。変なところで強情なのね。でもね、ありがとう。私は警察のドップより入電。索敵完了、追跡ありません。よし、対空対地監視怠るな。了解。我々のティルナノーグは炎に消えた。まるで初めからなかったように、まるであそこで過ごした日々が夢だったかのように。私は考えなくてはならない。仲間たちへの償いと許しへの報いを。次回、壊れた歯車。